今日はね、もうずっとこのリースの土台をずっと入荷できずにいて、やっと入荷することができたので、このリースの土台とリース。はい、こんにちは。はい、こんにちは。ドロピカルガーデンです。はいはい、今日もめちゃくちゃ暑いね。暑いね。この間車高取ってから急になんか暑くなってきた気がするんだけど、うん、でもなんか夜間は涼しいから全然いいんだけど、うん、やっぱりこうやってもう全然明るさ違うと思うんだよね。どこで伝わるかな、うん、本当に全然明るくて気持ちよくて、うん、多肉がねどんどんこう上に向いてってるのが本当目に見えて変化が分かります、うん、やっぱりこう夏越しをするのに、うんうん、こう無理をさせないように無理をさせてお日様に一生懸命当ててもやっぱりこう体力消耗させてしまう原因になっちゃうし、うん、水やりのタイミングもやっぱりこう晴れが続く時に一生懸命やろうと思っても暑すぎて蒸れちゃったりするので、やっぱり毎年思うのはやっぱり無理をさせないでしっかり遮光してあげて、それでもう徒長させちゃってもいいやっていう気で夏は乗り越えた方がいいです、はい、もう秋になると自然に可愛くなってくれるので、うん、もうそこは気にしない、ね、伸ばしちゃったものは秋にちゃんと仕立て直す、それで全然いいと思います、はい、だから結構こんなになっちゃいましたみたいなこうご連絡いただくんですが、全然伸びちゃったものも仕立て直しのチャンスだし、増やせるチャンスになるので、うん、そこをやっぱりね無理をさせてでもこうやっぱりこうしまったいい株をって思うと、なかなかこういう気温とかこういう湿度だと難しいです、うん、だからねもう秋になったらもう夏が自分の中では1年間の中で一番難しい時期だったので、うん、もう夏が終わればここから秋冬は可愛くなる一方なので、可愛い姿を楽しみに育ててあげてください、はい、結構皆さんももう秋が待ち遠しくてしょうがなかったって楽しみですって、これから植え替えしたりね、あと育てたり寄せ植えしたりするのが楽しみですって言っていただいたので、もうちょっとぐらいダメになっちゃったものは仕立て直してね綺麗にすればいいやっていう気で気を落とさずにね、もう秋は可愛くなるだけと思ってやってみてください。はい、はい、で今日はもう先にお知らせからします、はい、今日はねもうずっとこのリースの土台をずっと入荷できずにいて、やっと入荷することができたので、うん、このリースの土台とリース販売させていただこうと思っています。久しぶりだよねこれね。久しぶり、すっごい久しぶり、うん、で本当に在庫がある部分は何個か本当に何個か販売をさせていただいたんですが、うん、もうそれ以降ずっと販売をさせていただいてなくて、うん、でこのリース20センチ幅のリースになります、はい、で高さが9センチあります。高さっていうのはこの 横高、うん、厚さ、うんうん、今横置きにした高さ厚さが9センチになります、うん、はい、そしてこれね今ちょっとついてないんだけどフックがついていて、うん、フックでこう引っ掛けて立ててこんな感じで育てる飾ることができます、うん、だからねクリスマスに向けてリース作っておいたりとか、あとはもう玄関周りこうかけられるものがあったらすごくかけて飾ったら、これさ根がついてからじゃないとでもかけちゃダメなんでしょ。そうなんだよ自分ではかける場所が今ないから、あ、取れちゃった。かける場所がないからこのままね横置きで飾ってるんだけど、横置きでも全然可愛いです、うん、ただモリモリにこうなりすぎちゃってて、うん、真ん中の輪っかがドーナツの輪っかが見えてないんだよねそれぐらいモリモリになってしまってます、うん、でこれまた再販売を今日させていただこうと思ってます、うん、入手できたリースの数だけになってしまうので数量は限定になってしまいますが、これはこのリースは中サイズのエケベリアが15個、それからミニナイセット、これが1セットのセットになります、うん、はい、だから15とミニナイ1セットで十分にできる内容になっているので、うん、結構いいよこれ夏の間も良かったなと思ったのが全然蒸れなかった、うん、だけど皮すぐだから乾きやすいんだよね、うん、でこのリース通気性がいいんだろうね、そうやっぱりね、朝でここ土台ができてるからダンゴムシがいる朝でできてるからこの通気性が土の中すっごく良くて、うん、初めて寄せ植えを作る方でも蒸らさずに寄せ植えが楽しめるかなっていうぐらい良かったです、うん、ね、でちょっとね水分が逆に少なすぎてカリカリしちゃった部分はちょっと詰めて今取れちゃったやつみたいに少しミニ苗を並べたりしたんだけど、うん、全然他の寄せ植えの鉢に比べて通気が良かったのはすごくあると思うんだよね。蒸れが全然なかったなって思いました、うん、ね、ぜひ
これを21時に販売いたしますので、はい、まだリースお持ちでない方、届いてすぐも植えることができるので、そんなセットになってますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今日の更新はこれが商品の更新となります。はい。はい、でさ、ちょうど今さ、コメント欄の方で、うん、寄せ植えの、うん、行き場所についての質問があってちょっと読ませてもらいます、はい、こんにちは。今日の動画とは関係ないんですが、先日10×5か、うん、購入させていただきました。うちのプレゼントとても可愛かったです、うん、ありがとうございました。寄せ植えの後の、うん、寄せ植えの後の、うん、寄せ植え後のね、置き場所ですが、遮光がかけてあるところで大丈夫ですか、それとも家の中の明るいところの方が良いのでしょうか、教えていただけたらと思います。推進メルカリでオレンジスノーボールゲットしました。ありがとうございます。すごい可愛かったです。ねえ、あれすっごい可愛かった、ムチムチでね、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。そう、昨日もたくさんご購入いただいてありがとうございました。はい、うん、寄せ植えのね、うん、本当に置き場所ってこの間思ったんだけど、うん、前から分かってたことなんだけど、うん、やっぱり今動画撮影用にね、とかで写真撮影用に作って、うん、写真撮影の場所に置いて水やりをして、うん、管理してでやってる場所と、うん、あとはこのもう出来上がったものをハウスの中で雨に当たらないように、あと強い光が当たらないようにって育てて管理してるものの勢いの違いが分かった、うんうん、で外でこの間紹介させていただいた流木のセットとかマーメイドのセット、うん、あの苗の発根の良さにびっくりしちゃったのは、うん、早かったもんね。そう、1日だけ雨に当たっちゃって日があった、うんうん、でやっぱりでパラソルをかけて日陰にしてあげて、うん、で水が与えた状態でそのまま保管してたんだけど、うん、発根がすごい良くて根付きがすごい良かったなと思ったので、うん、やっぱりここからの時期もしっかり遮光してあげて水を与えた状態で発根を待ってあげるとやっぱりね、すっごく根付きがいいので、うん、寄せ植えてすぐは日陰、明るい日陰の場所で水やりをした状態でそのまま置いておいてあげてください。やっぱりこう寄せ植えがずっとこれも根付かない原因っていうのは水やりのタイミングが分かんなかったりするんだよね、うん、なので植え付ける時にバーッといつも水で自分では濡らしてやってるんだけど、その状態でそのまま日陰の場所、明るい日陰の場所で管理してあげるとすっごくよく発根してくれるので、うん、しっかり発根するまでは太陽にいっぱい当てようって考えないでください、はい、で動かなくなった頃から太陽に当ててあげて身を締めてあげるとすごくいい状態で過ごせると思います。はい、はい、やってみてください。はい、じゃあ、次ね、はい、いいかな。2代目かわいい札ですね。この間の新しい札かな、うん、ずっとお聞きしたかったのですが、かわいいトロピカルの札、日に当たったり雨に打たれたりでマークが薄くなって悲しいです、うん、なるべく日に当たらない方向に刺したりしていますが、皆さんどんな風に札を刺していますか、うん、なるべく綺麗に保てる方法ありませんか。可能であれば名前が記入できるトロピカルの名前とかわいい多肉のマーク入りの札を販売はできませんかそうなんだよね、うん、札はね、今使ってるものは販売ができないんですが、何かいいことが考えられればいいなと思うんですが、うんうん、名札ね、自分ではやっぱりどんな名札でも日に当たると劣化して、うん、自分家のだけじゃなくてもね、追っかけちゃったりするんだよね、うん、なので、自分で苗に刺すときは名札をね、うん、この長さだとあと刺しづらいっていうのがあるんだよ、うん、なんでこの辺でこう斜め切りをして、でこれ違うのだけど刺しちゃうね、うん、でこのまま刺してエケベリアとかだとこの名札が隠れるんだよね、結構いい具合に、うん、でこの隠れた状態で使っちゃってます、うん、そうすると劣化も折れたりとかはないんだけど、やっぱ色褪せとかが少しマシになるので、うん、なるべくエケベリアに隠すような感じでやってあげてます。そうすると持ちがいいです、はい、ちょっと名札の販売はちょっと考えさせてください、ね、はい、なんかでも本当に必要であればなんか知ら方法は考えたいよね、うん、そうそうそう、あとなんか注文の時に名札なくなっちゃったとか言っていただければ、うん、追加で書いて送ることはできるので言ってください。はいはい、はい、であとね、もうちょっとね、ミニルトちゃんが大きくなってきたので植え替えてみたいのですが、植え替えの仕方を教えてほしいです。ね、リトープスとか、うん、この質問は基本的にいつ植え替えてもいいかなって自分では思ってます、うん、ただその植え替えた後のね、手入れがすごく、手入れというかやり方っていうか管理がすごく大切にしてほしくて、うん、植え替えた後すぐに水やりをしてしまうとやっぱり細かな傷で腐ってしまったりするので、うん、植え替えて
1週間エケベリアと同じで2週間ぐらいは水やりをしないでそのままにしてあげてください、はい、でその後に水やり開始してあげると傷むことなく元気に育ってくれます。はい、この質はでもなるべく秋ぐらいの方がいいかな。そうなんだ、リトープスの方が年間一応で島田さんが言ってた。あ、そうか、実はさ、このこの質もさ、見てこれ腐っちゃってるわけじゃないんだよ、でこれは梅雨時期に一回これの土台、これがもともとこんな感じだったの、こんな感じだったのがこの土台の中の幹の部分がすごく腐ってしまって、で上の大丈夫そうなところだけを取ったんだよね、でこのままとりあえず軽く刺してね置いといたんだけど全然根っこが出ないから、水をね一回やってみたんだけど、根っこが出ないからまたいいや植えればと思ってそのままにしといたんだけど、こんな枯れてる状態なのに見て、中からこんな可愛いのが、ね、で結構このヒツムってダメになっちゃったかなと思う時ってあるんだよね、で結構ねお客様でも言われるのが枯れちゃったから捨てちゃったっていう人がいるんだけど、冬の間はこれ冬じゃない夏の間はもっとこれ閉じてました、こんなにまだ実が出てなかったん、でここ1週間2週間ぐらい、リトープスとかこのヒツムが息を吹き返してきたなっていうのがすごくよく分かりました、それがねこのねやっぱ外側から内側、の子たちがむきゅって出てきてるんだよね、でこれを見るとね、あ、またあの成長期が始まりだしたなっていうのがすごくわかります、でこうやってこれももともとこんな感じだったの全体的に、でこういうものは綺麗にね、皮外側を皮って言ったらあれだよね外葉、枯れた外葉を綺麗に取ってあげて、頭を出させてあげて植えてあげればいいんだよね、この状態ほらミニリトちゃんみたいに超可愛く、わかる？ね、でこれを傷つけないように並べてあげてこんな感じでいいんだよね、これをひたすら繰り返してあげる、ちょっと動画だと手が震えちゃうからさ違うよアルコールが切れてるとかそういうんじゃないからねそうでこれを繰り返してあげて植え替えてあげればいいんだよね、でリトープスとかも結構外葉の枯れがあるものもあると思うので今お送りさせていただいているミニリトちゃんとかもこんな感じで枯れてる状態のものも外葉がね、あると思うので綺麗に剥き取ってあげて、このままこんな感じで植え付けてあげてください、で普通に植え替えるものは根っこ切らないでそのまま植えてあげて大丈夫なので、根っこはね切らずにそのまま植え替えをしてあげてください。ピンセットでこうキュッとね、そう中に入れてあげれば大丈夫です。でも一つだけ注意してもらいたいのがすごく徒長しちゃったからってそれを深植えしようと思わないでください、徒長しちゃったものはそのまま植え替えをせずに次の脱皮まで待った方がいいかなと思います、そうだね、あの新しい芽が出てきてから、そう中身が出てきてから植え替えした方がいいね、その状態になったらあので外側がちょっとしょぼしょぼしてきたら植え替えしてあげた方がいいよね、その方があんまりにもこう伸びちゃったものを深植えするとやっぱりねそこから腐っていっちゃったりするので、伸びちゃったものはまだ植え替えをせずに少し待ってあげてください、そんな感じかな、はい、ではね、質問というよりね、夏結構ダメにしちゃって、動画見て頑張ろうと思ってくれた方から本当に他にはね、あとは、嫌になっちゃいましたで終わっちゃった方もいるので、嫌にならないでください、これからどんどん楽しくなるんで、これね、いつも最近ね、夏の間思うんだけど、やっぱりもう育ててて、ダメになっていく姿を見て、本当に悩んじゃうって、嫌になっちゃう、多肉やめたいなって思うことがあるって言われることもあるんだけど、それに自分もよく思ったことがあった、せっかく育てたものがこんなに綺麗に春の間ね成長してくれたのに、この夏の本当にちょっとタイミングのずれた水やりのせいで腐らせてしまった、あとは未生苗が犬のねリードに引っ張られて全部名札取られちゃって名札がなくなっちゃって七種の苗がいっぱいできちゃった時、あ、これももう多肉やめようかなと思ったこともありました。本当にそれぐらいショックなんだよ、でもね考えてみたら多肉は自分が好きで始めたことでしょ、なのに好きで始めたことなのになんでそんなに悩まなくちゃいけないんだ、だって好きなんだから好きな
ことにそんな悩まなくていいじゃん、うん、まあ、ちょっとこう気持ちが落ちることがあってもやっぱりこう多肉の成長を見ててこう開いてたとしても青くなっちゃったとしてもその仕立て直すことを楽しみながらやればいいから、うん、ぜひ多肉を嫌いにならないでください、うん、そうだね、だってさ多肉だって頑張って夏越えてくれてるんだから、うん、人間みたいに前も言ったようにね、動物とか植物って暑いとか苦しいとか言えないわけだよ、うん、言えない中で一生懸命夏を乗り切って頑張ってくれてるんだからそこを一生懸命応援して秋に綺麗に仕立て直してあげればいいんだから、やんちゃんにしたら気をなってください。でもさ、本当にさ、秋でこれからどんどん綺麗になって、うん、冬場のもう超マックスに可愛いとこ見てると夏何があったか忘れちゃうよね。そうなんだよ、夏ってそういえば本当にそう、そんな状態悪かったんだっけなっていうぐらい魅了されるよね、冬の綺麗さに。だからもしね、夏冬から春からとか始めて、うん、夏の多肉見て嫌になっちゃったなって最近思ってる人はぜひ春の写真見直してあげてください、うん、あんな可愛い姿だったんだから買ってすぐきっと写真を撮ってると思うから、うん、その姿もう一回見てあげてください、うん、ここから秋になったらその姿に自分で勝手になってってくれるから、うん、その姿を見て応援してあげてください、はい、自分の気持ちも盛り上げてあげてください。自分だってこんなベロンベロンになっちゃってなって思う時もあるけど、うん、でもね、勝手に可愛くなりやと思って育ててます、ね、前向きに頑張ってください。はい、はい、とりあえず今回質問はここで、うん、一旦締めさせてもらいます、はいはい、中サイズのエケベリア付属でつくものミニ苗もめっちゃ可愛いから今、うん、どんどん色がついてきて可愛くなってるので寄せ植えして楽しめると思ってください、はい、ね、似たような感じでこういうのとかこういうの似てるなって思うけど葉っぱの太さも違うし大きさも違うし、うん、やっぱり紅葉してこないと違いが分かりづらいものもあります、うん、だから紅葉してくるとあ全然違うんだってきっと思ってくれると思うのでそこ楽しんでみてください、はい、はい、以上です。はい、じゃあそんな感じで大丈夫ですか。はい、はい、じゃあ今日もご視聴ありがとうございました、はい、ありがとうございました。はい、じゃあよろしければ、はい、チャンネル登録と、はい、高評価ボタンよろしくお願いします。ありがとうございます。